ですね、マルチモーダルの監視カメラの情報から鼓を用いて何ができるかっていうのをお見せしております。で、入力としてはですね、こういう映像情報の中に、まあ、いろんな人の情報があって、その人が男性なのか女性なのかとか、表情はどうなのか、行動はどうなのかみたいなことを見ているんですが、まあ、その状況において異常が起きたときに鼓の LLM が動き出します。これから今異常が起きる状況が起きるんですが、まあ、この状況で今異常みたいなものある程度こういうマスクとかブロックを持ってるみたいなことが起因してるんですが、そこからですね、例えば周囲の人々に注意を喚起して、ブロック、マスク、帽子を持った人物に注意を向けるようにしてくださいなど、その映像に映っている情報以上の深いコンテキストっていうものをですね、まさに LLM が生成してくれて、これによって、あ、こういう場合はこうしたらいいんだとか、ちょっと気づかないような情報とかもですね、あ、確かに心肺蘇生しなきゃとか、確かに必要な情報を救急隊に教える準備をしなきゃとか、そういう気づきを与えるためのものになっております。なるほど。体験室で性別、年齢、表情とか姿勢とか所持品を持ったり、あと鳴き声、叫び声検知みたいなことをしています。で、この情報を全部捉えながらですね、鼓はどんなことをするかといいますと、こういう異常があった時にですね、鼓に対して現在の異常事態を深く推察して、こういうことができるアクションを端的に教えてくださいみたいなテキストで与えて、さっきやったブロック、マスク、帽子を持った人がいる、これはさっきまでの情報をもとにやってるんですが、それとか近くにいる人の情報を与えると、このようなことが生成できるという、この部分が鼓、ラージランゲージモデルでやっている部分になりまして、なんでマルチモーダル情報をまさにこういうテキストに落として、こういったことを生成しております。なるほど。神経質とかがさっきの第一印象推定とか、いろんなものを持っていて、この中に実は超軽量版鼓っていうものも、実はメディアグノシスも下に紐づいてぶら下がっています。 なので今回のアプリケーションっていうのは、このメディアグノシスのこれとこれとこれと、あと超軽量版鼓を作ったら動かすことができるよみたいなイメージになってまして、それが先ほどお見せした絵の中に一応表現されていて、メディアグノシスっていうものがこれとかこれとかこれらを全部提供して、鼓も提供して、こういうことができるんだよとなっております。では映像